あこ餌もらわんねママ。それ石ダメよ。ちょっと屋根の下に行きません？雨が止むまで待っとこう。ほら。ちゃんと持っておき。しっかり持って。ここばぎゅあっちゃん落ちるよ。はい、しっかり持って、お利口さん。はい、ここば握ってください。ダメだね。よかったね、あっちゃん。もう一回だけあっくん、それ何回も乗られん。ダメダメ。タップ降りちゃダメです。危ない。そしてね、痛いよ。あ、手振ったらいかんね。手離しといて。病気じゃない。元気だよ。怖い。ヤギさん。ここにほら、ゆうちゃん見て、黒ヤギさんがいるよ。手紙書いてるかな。あんな新幹線乗り小銭がないけど乗れないんじゃないか。見てそれも開けないよ。逃げていくよ。ね。あ？変かったっけ、あそこに取りやすい人やばい。あ、こっちや。
くん、ゆいちゃん。ピース。どうせチャンネルお願いね。ただくんもお願いね。